シーズン14試合目の笛になります。さて前半の、いや後半の45分が始まりました。まずは左に送ります。江尻監督もかなりベンチを出て、ピッと近いところからこの戦況を見つめる。やはり後半の立ち上がりは重要です。さあジェフチャンス、周り決定的、どうだ、シュートだ、キーパー、いやーヒットしなかったですか。いやそうですね、おそらく西川選手のポジションを見て、今何か同サイドを狙ったあのシュートのようでしたけどもね。今の新井は目の前に本当にチャンスが転がり込んできました。そしてシュートを蹴った瞬間ですが、ちょっと合わなかったのか、ジャストミートしませんでした。今のシーンです。本当に大きな声援、その目の前でグランダーのボール、シュート、米倉のシュートは右に、サインプレーでしたけど見事はまりましたけどね。はまりましたね。流れるようないいボールが、そして米倉、わずかに右ですね。そうですね、1点を追うべく、あと何が味付けとして必要ですか。江尻監督もおっしゃってましたけども、やはりそのチャンスはあるけども、そのまあ、昔は西川選手の好セーブがあるからだっていう気はしてますけども、チャンス、最初選手よく足出しましたね。突き放しにかかります大分です。その選手 のプレーっていうのはやはりその頭の中で分かって、もうすぐ体が動かなきゃいけないですね。今何をしなきゃいけないか、あそこで中盤でそのやはり相手のスピードを止めることが大事、それをもう瞬時でこう判断してプレーしてますね。はい、ボールは大分です。川崎がスーッと左に上がっていきました。これはチャンスになるかな。清武が今度は中に絞り込んでいく。川崎が手を挙げている。そこに来る、どうだ、決定的でしたけどね。右に外れましたが、もう一度置いた、キーパー、さらに左ペナルティーエリアには今わずかに一人入ろうかというシーンでしたが、ここはジェフがカバーしました。ファール取りません。大分フェルナンジーヌ激しく守って、しかし抜かれて、フェルナンジーヌ監督、フェルナンジーヌシュートが来るか、どうだ、大きな追加点だ、フェルナンジーヌ決めました。これで 0-2。 いやー難しいシュート決めましたね。引きつけて引きつけて、最後はおそらく坂本選手の股間ですかね。フェルナンジーヌの大きな追加点です。今シーズンこれが3ゴール目。これパオさん、はい、本当に難しいシュートですが、あのフェイクのかけ方も巧みでしたね。股間ではなかったですけど、こうクロスを入れるんだよという持ち方をしてですね、岡本の股間を受けていきました。そうですね、フェルナンジーヌ、そのラックな部分はありましたけど、最後まで諦めず、ゴールキーパー西川さんに含めて完璧さなって感じしますけどね。問題はジェフです。この2点差で何かスイッチが入りますかどうか。ホームゲームです。今シーズン最終戦です。深い、入れる、もう一度深い。フォワード13番高松選手が今呼ばれています。あ、高松の背中も今ゆっくりと動き始めました。ボールは今大分抜け出して入れるチャンス。坂本クリアして、今度は逆、アレックスの前に送ります。得意のところですからね、はい、矢沢が送って、さあこれチャンスになりました。坂本です。坂本が行く、渡す、もう一回ですね、坂本選手もう一回、米倉、そして正面、これ空いていました、オープンスペース、そのまま、右を使うか、振ってきましたジェフ、でシュート、ハーフタイムにピッチにいる選手にアドバイスする姿、とても私印象に残っています。そうですか。その
斉藤選手ホームでのラスト試合ということになります。今シーズンで引退するを既に表明しています。その斉藤が行きました。ボールを奪ってこれはアレックス、今度は逆にエジミューソンです。さあこれチャンスだぞ。唐澤行く、唐澤が持つ、そして唐澤のシュート、キーパーナイスシュートですね。思い切ったプレーだったですね。21歳金沢亮、久しぶりのシュートだったんじゃないですかね。また際どいところへ飛びましたからね、今のは西川が4度、残り2分です。追加タイムは4分という表示でしたが、今のはちょっとまた戻されました。さあどうかな、ジェフの反撃、ワンタッチ目がちょっと伸びました。いやそうですね、ヨネクラ選手でしたからね。失礼、ヨネクラね、あの辺ですよね、あの辺はやはり、はい、チャンス、金沢、ブレトラップシュート、やったか、ナイスプレーでしたけどね。金沢の一連の動き、コントロールしてから非常に速いシュートだったですけどね。センスを感じますね、これ。ディフェンスに寄せられましたが、振り抜きの速さで持っていきました。松田さん、松田ママのためにも今日は結果を残したい、出たいと言っていた金沢選手です。仮にこれゴールを決めると本当に来シーズンというか大きなあれですよね。そうですね、あれ渡した、また金沢だ。さあ金沢自分で入れる、いいボールです。向こう側に深いボールはジェフ、上本、もう一回ジェフ、ヨネクロです。さあメンバーの攻めてることが最初のこういうディフェンスになってるなって感じしますね。はい、そしてタイムアップです。ジェフは今シーズンの最終ホームゲームを飾ることができませんでした。勝ったのはアウェイの大分トリニータです。